私みたいな、ね、人間がね、もう本当にもう、なんていうかな、世間のお宅にまみれたですね、人間が皇室のことについて長々なんなん言うのは誠にですね、恐れ多い極みなんです。でもあえて申し上げるとね、皇室問題について、秩父宮家、高松宮家が亡くなってしまってですね、次、まあ、こんなこと言って失礼ですけども、桂宮家だって風前の灯火ですよね。常陸宮家だって風前の灯火ですよね。三笠宮家だって風前の灯火ですよね。高円宮家風前の灯火ですよね。東国家だってそうですよ、皆さん。十一宮家亡くなって、さらにこれだけ亡くなってしまったら、皆さん、宮内庁仕事がなくなっちゃうんです。大リストラになっちゃうんですよ。それが恐怖なんですよ。だから残そうとしてるわけ。じゃあどうして男性宮家をね、復活させないかといったら、男性宮家は60年間、自分たちの言うことを聞いたことなかった、一回も。でも、女性宮家のね、内親王様だのね、女王様ですね、宮内庁の言うことよく聞く、いい子なんですよ、みんな。手なずけてるんですよ。あ、すいません、時間なっちゃった。だからなんです。すみません、時間になっちゃったんですけど、あと1分だけ延長していただいて、最後にですね、日本にとどめさすんですね、法案がですね、この20日にですね、閣議決定されようとしている人権擁護法案ですね、人権侵害救済法案。これ私、あちこちで、ね、言ってるんですけどね、これ僕がね、3年前、うちに来た呼び出し状、東京法務局人権擁護部から、あなたの発言は著しい人権侵害である。呼び出された。どういう発言か。ね。今、日本にいる在日韓国朝鮮人は、主として経済的理由で日本に来たと。そうですね。経済的理由で来たんでしょ？仕事を求めて。この発言が著しい人権侵害に当たるって言ってですね、私呼び出されたんですよ。すでに3年前に。人権侵害救済法案が通ったらですね、笑い話じゃなくなるんですよ。これはこの時私ね、何言ってんのお前ってふざけんなって言ってね、法務省でガンガンやってきたけど、人権侵害救済法案を取ってですね、参上委員会ができたらね、笑ってられませんよ、これ。警察以上の権力なんですよ、皆さん、これ。ね、私の発言、もう一つね、特別永住者は一般永住者に比べて著しい特権を有している、そうですよね。人権侵害だ。そして、気がつかないけどもですね、まあ、ここにありましたけども、自治基本条例というですね、今度は地方自治体でもって着々と外国人参政権をやってるんですよ。今私これについていろいろ取り組んでおりますけどね、今、うちの事務局長来てる、ちょっと立ってみてくれる？長井事務局長、自治基本条例についてはですね、ぜひ彼女に聞いていただきたいと思います。今日チラシを必ずお持ち帰りいただきたいと思います。ということで、話が散漫になっちゃって時間オーバーしてしまいましたけども、こんなところでね、前座を終わります。お後の用意がよろしいようで、ご清聴ありがとうございました。宮でございます。私もいろんなことをやっておりますが、最も熱心にやっておりますのは、村田春樹ファンクラブ会長というですね、まあ、しらじらしいお互いをこう、慰めるエールの交換をしても、致し方ないんですが、しかし本当にですね、村田さんのお話というのは非常に、実証的にね、数字を積み重ねていらっしゃいますし、この人の勉強ぶりっていうのは本当に半端でないんでね、なかなかね、30分ですと、村田さんの全貌のもうほんの一かけらしか、ということはありますんでね、もうちょっと村田さん暇になったら、まあ、これぜひ、連続セミナーかなんかをね、やってもらえればと思うんですが、まあ、村田さんの、高邁なお話に比べますとですね、私の方は、もうかなり、自局的なですね、生々しい話になると。だキャラクター的に言うと、むしろ逆なんですが、これは笑うところではありませんが、まあ、最近ですね、もう民主党の悪口を言ってくれと
いうご注文が非常に多くございまして、まあ、私、まあ、注文を受けるまでもなく言ってるんですが、まあ、今週もですね、今度の金曜日も、山形で、まあ、宇都宮日帰りはなんてことないんですが、山形日帰りっていうのはちょっときついんですが、まあ、そういうような、ことでですね、もう全国各地で、民主党の批判を言いまくっております。で、これは多分この次にも民主党政権が多分なくなるだろうという前提でやっておりますので、民主党政権が続いちゃうとですね、私、村田さん以上に危機にさらされますんで、私自身のためにも、あのおずましい政権にはとどめを刺さなければいけないというふうに思ってる今日この頃でございます。で、私ですね、村田さんと違って、家で使ってるタイマーなどというのを持ってきておりませんので、まあ、普段、一応キャスターというのをやっておりまして、時間に、がうるさいんですね。ということでですね、その反動で、講演なんかをさせていただいて、話し合いになると止めどもなく話しますので、司会の桑原さんね、情け容赦なく、これをやっていただければと思います。まあ、極力、30分、極力じゃなくて、30分の中で、お話をさせていただきたいと思います。で、まず民主党政権がおぞましいということを私、申し上げておりますし、まあ、ここら辺はもう皆さんもですね、共通認識を持っていただいていると思うんですが、しかしなぜこんなおぞましい政権ができてしまったのかと、このことは一言だけ触れなければいけないと思います。まあ端的に言えばですね、これも民主党政権ができた理由についてこれだけでも30分ぐらいかかってしまうんですが、まあ要は国民の皆さんがですね、自民党にお灸を据えようと思ってたのが、全身やけどに至って自民党が死に至ってしまったと。そして何と言っても、これを作ったのはテレビです。で、テレビでも、まあ、一応ですね、NHK なんかは問題にされておりますが、国会討論会とか、ああいったものはね、一応放送法に則って、行われてました。あの時でも。で、時間もですね、比較的、与野党ともに、よいしょ。なかなか取れませんね。まあいいや。なかなかですね、そこら辺は、すいません、村田さんにやっていただいて。現役種なんですね。ちなみにね、ちょっと脱線しますが、これ大事なことですから、一言申し上げますと、新聞とテレビの一番の違いというのは、新聞はね、変更して構わないんですよ。あれは新聞を取り締まる法律というのはないわけです。ですから、共産党だろうが公明党だろうが新聞を発行できる。で、我々、朝日新聞などを批判をしますのはね、もうあんなものは東京スポーツ以下の新聞なんですが、ところがあれを地方の方などでまともな新聞だと思っている方がいらっしゃるんで、いや、そういうわけではありませんよと、こういうものはもう軽蔑に値する新聞ですということを言うためにですね、もう朝日新聞の批判を、まあ、朝日だけではございませんがいたしておりますが、基本的に新聞は何を言っても自由なんですね。しかしテレビは放送法、電波法というものがあって、これは中立でなければならないと義務付けられているんです。ですから、チャンネル桜なんかは言いたいことを言っているように見えますが、まあ、地上波に比べるとですね、まあ、やや監視の目は緩いかもしれませんが、基本的にこれも一応放送法という枠内にあるんですね。ですから、総務省、かつは郵政省でございますが、そこの許認可事業なんです。新聞というのは皆さんも、仮にお金があればですね、売れる売れないは別にしてやる自由はあるんですね。ところがテレビというのは、いかにお金があってもできない。だから公明党だろう、創価学会なんかでもういくらでもテレビ局作れるにもかかわらずできないのはそこなんですね。ですから、一応公正中立でなければいけない。A を言えば反対の B も言わなくちゃいけないという建前があるんです。しかし、この間の衆議院選挙では明らかにそれを踏み越えてしまった。で、とりわけですね、いわゆる硬派の番組よりも、皆さんはあまりご覧にならないかもしれませんが、ワイドショーの類が実にひどかったです。で、まあ、一番ですね、俗事に入りやすいのは、もう、そろそろね、たまには、民主党にやらせたらいいんじゃないか。で、ダメだったらすぐ帰ればいいとかですね、こういう類のことを言った輩がやたら多いんですね。で、これ通信販売の商品ならお試し期間というのがありますが、ないんですよ。で、試しにやらせてみた結果がこれです。で、当時ね、保守派の中でも、もう誰とは言いませんが、相当の方がたまにはやらせてみろ論だったんですよ。
で、八山太郎さんなんて人は、その後ずっともう民主党審判で、今また最近、変わってきましたが、保守派の中でも多かったです。まあ、私とかね、水島というのは、水島というのはチャンネル桜の社長ですね。ずっとこれ言い始めておりまして、私は上品な人間ですから、決してそういう比喩は使いませんでしたが、水島さんなんかは、梅毒と何とかとの争いだとかですね。私は梅菌と汚物といった覚えはあるんですが、しかしですね、実際は、まあ受けられないでそう言ったかもしれないけど、民主党と自民党ということではね、これ比較にならないんですよ。やはりね、民主党というのは本当にダメです。で、我々当時ももちろんダメだと言い続けました。で、幸いというか残念ながらというか、その予言が当たりましたんで、最近割とお座敷が多くなってるんですが、なぜ当時も、そして正直申し上げれば、我々が思ってた以上にこれが、この政権がなぜおぞましいか。もう理由ははっきりしてるんですね。あんなものはね、政党として本当は認めちゃいけない政党なんですよ。で、これは、勝手に言うんでなくてですね、政党というものは、これは、自民党から共産党に至るまで、一応、こう、届け出る以上ですね、政党の憲法というのがあるんですね。で、それは、政党の綱領というのがあるんですよ。綱領というのは、我が党はこういうことを目指しますよと。これは政党というのは、それが商売ですから当たり前なんですね。ところが民主党は綱領がないんですよ。でね、民主党と一口に言いましても、民主党の歴史の段階がいくらかありまして、最初に発足をしたのが平成8年。これは社会党の落ちこぼれと自社差政権にいた鳩山とか菅というね、本当にもう日本の汚物のような人間が集まって、平成8年にできました。で、平成10年に、新進党の残党とか、旗つとむ一派が加わってきた。そして、平成15年に、小沢の一派が加わって、まあ今の、民主党になったんですね。で、その間、まあ平成17年の総選挙を除けば常に、まあ議席が増え続けて、今日このアリスマンになったと。で、平成8年にできた時はですね、まあ総選挙目前でしたんで、まあ総務省もちょっとおめこぼしをして、作ったんです。ところが、平成10年の時に、さすがに政党として綱領がないのはまずかんべえと、いうことになってですね、枝野幸男という人を座長にして、綱領委員会というのができたんですね。ところが、けんけんがくがくやっているうちに、とうとう綱領を作れなかったんですよ。で、これは繰り返しになりますけど、国としては本当はこの段階でですね、綱領がないような政党は政党要件に満たないから、君たち無所属になりたまえってなことは言えたんですが、まあ、実際にもその時に既成事実ができてしまって、もう今更ということになったんですね。で、その時のもうちょっとその緩い心情かなんか、かを、綱領と読み違えるという、その役人の、いかにも役人が考えそうなあれで、まあ一応おめこぼしなしで、第二次民主党がスタートしたんですよ。で、今日、政権を取る立場になっても、未だに綱領がないという、最悪の政党なんですね。これはね、もう論外です、イデオロギーとかいう以前に。で、これは元来、もう水と油が混ざり合った政党なんですよ。ところが、攻めるときはこれは非常に都合がいいんですね。つまり、平成21年に政権を取ったときなどは、右の旦那様方には、野田だとかね、ああいう、まあ、のが出て、右の方のご機嫌を伺う。で、左の方には自治郎とか旧社会党の奴らが出て、ご機嫌を伺う。それで、まあ、ここにいらっしゃるような女性は別にして、ミーハーナのお姉ちゃん、おばちゃんには、町下政経塾のイケメン系がご機嫌を伺うと。ね、ホストクラブのホストみたいなやつがたくさんいますから。こうやって右も左も縦も横も斜めもね、全部取っちゃって、そして自民党にお給をということで、ね、それからそのコメンテーターのね、ダメだったら帰りゃいいんだから気軽に政権交代だなんてことで、おぞましい政党ができちゃったわけです。ところができた後は、これは大変なんですよ。攻めてるときは無責任だから右でも左でも一緒にやれるけど、取っちゃったらこれは、いろんなことで、そのツケを払わなければいけなくなってくる。でね、よくね、民主党の保守派は、自民党よりまともだなんてことを言う人がいるんですね。
で、この間、私もね、山形県の酒田などという、ところで講演をさせていただきました。ここは加藤浩一さんの地盤ですよ。で、加藤浩一なんて人は自民党の中でも最も悪質な人ですけど。しかし私はそこで、今回だけは、もう加藤さんに入れてもらいたいということをお願いをいたしました。つまり民主党というものを落とすためには、天然自然に民主党が勝手に転げ落ちればいいですけど、誰かが入らないと、落ちないんですよ。で、今、とりあえず、まあ、誰かっていうのは、まあ、いろいろいますけど、今のところは、まあ、自民党が、まずあれですから、自民党で、どんなに個人的にダメであっても、民主党よりはマシなんです。なぜならば、例えば民主党の保守派であってもですね、なぜダメなのか。今、日本は小選挙区システムでございます。で、政治家で政権の中枢に至る人は全部小選挙区で選出された人なんですね。で、衆議院議員といっても3種類あるんですよ。これはオリンピックになぞらえて金メダル、銀メダル、銅メダルと言われてます。金メダルというのは小選挙区で通った人。これは1人しか通れません。で、銀メダルというのは小選挙区で落っこっちゃったけども、まあ、比例救済をされた人。で、銅メダルというのは政党が、もう人数合わせでどうでもいいやつをリストに載せてたら、まあ今の民主党がそうですね。時の勢いで入っちゃったと。これが銅メダル。で、まあ政権の中でですね、発言を活発にできる人はやっぱり金メダル組なんですね。で、ちなみに、今自民党の女性議員の中で、まあ明日も東京でも励ますパーティーっていうのがありますが、稲田朋美さんという人が非常に評価されてます。で、これは私も稲田さん個人的に知ってますが、非常に立派な人ではあるんですが、たかが当選2回なんですよ。で、なぜ2回でも評価されてるかというと、稲田さんより先輩の例えば高市早苗さんとか小池百合子さんとかね、みんな銀メダル組なんですよ。小選挙区で怒っちゃったんですね、小池さんなんかも。それで比例で復活してると。で、稲田さんだけなんですよ。小泉さんのあの時に小選挙区で入っての新人でありながら2回連続小選挙区というのは。ということでね、まあ稲田朋美さんが非常にまあ自民党の中で評価されるというのはもちろん個人の資質もありますが、やはり、政治家というのは当選してなんぼの世界ですから、こういう部分でも評価されている。これはまあ民主党もまさしくそうでありまして、小選挙区の衆議院で小選挙区で選出されているというのが、まあ、中枢幹部あるいは総理になっていくの条件なんですね。ですから、どうしても小選挙区の関門をくぐらなければいけない。そうしますとね、どんな自民党の、ごめんなさい、民主党の保守派、例えば松原仁さんだろうが、長島昭久さんだろうが、私は長島さんなんかとりわけ、個人的によく知ってますから、言いたくありませんが、しかし小選挙区で誰に一番力を借りてるかというと、彼らは個人講演会なんかほとんどありませんから、自治労、日教組なんですよ。こいつらの力を借りなければ、例えば事前のポスターを貼ったり、いろんなことできないんですよ。そうするとね、皆さんも、まあ皆さんがね、間違って、もう民主党で衆議院なんてことありえないでしょうけど、仮に最大限に想像力を働かせてね、考えてみてください。仮に私がね、もし民主党で小選挙区で出るとなったら、日教組自治労の悪口なんか言えるわけがないんですよ。もう100歩譲っても、褒めることはできなくても、けなすことはできない。なぜならば一番動いてくれるわけですから。で、まして、今度は都市部になると、そこに、韓国居留民団なんていうのがもう民主党に今、おんぼお化けのように応援してるんですね。で、彼らは、今の外国人参政権のあれで言えば、投票権はないんですけれども、焼肉屋さんだって、パチンコ屋さんだって、従業員は日本人が圧倒的に多い。あるいは出入り業者の人なんかもいます。もう、それから何と言ってもお金があります。収票能力、集金能力非常にあるんですよ。で、こういう人たちがくっついてる。で、ちなみに、野田さんも総理になっちゃったから、これからはわかりませんが、あの人は千葉県の船橋市というところだけが、で、小選挙区になってますが、地元の民団の新年会とかそういうところはほぼ欠かさず行っています。ですから、どんな民主党の保守派でも、民主党の小選挙区で戦う限りは、日教組自治労とかそういう諸々の左翼に、首根っこを捕まえられてるということなんですね。だから、今、もう声だめと言っても皆さん分かんないかもしれませんが、まあ民主党というのは巨大な声だめなんですね。で、そこに使っちゃうと一流ホテルで作った料理だろうが何だろうが全部ダメになってしまうのがあの政党です。ですから、
よくね、民主党の中で、まともな人も、地方議員なんかにいるんですよ。なぜかというと、栃木も多分そうだと思いますが、県議会とか東京都議会というのは、基本的に中選挙区なんですよ。ですから、一つの選挙区から民主党二人とか三人出てますから、そうすると組合も、やはり、左のやつを応援する。ですから、右の方はもう、花から、民主党の左翼の票は入りませんから、割合と言いたいことを言えるんですね。ところが、ですから、参議院の時なんか、神奈川なんかは、千葉恵子というおぞましい人と、もう一人割合と民主党のまともな金子君という新人が出たんですよ。そうすると、その金子氏の方はもともと割合と保守的なところを持ってきて、左翼の組合の票はもう千葉さんの方に行くから、彼は割合と正論を吐いて、まあ実際当選もしました。ですから、二人いればですね、まあそういう住み分けがあるんでしょうけれども、で、組合の方にしたって、例えば長島さんとか松原さんとかね、渡辺周とか、保守派は応援したくないか、のは本音だろうけれども、一人しかいないわけですから、これを嫌だもんでも応援するわけですよ。そうすると応援されちゃった方は、これに、まあ一番彼らは動きますからね、借りができちゃう。ですから、民主党という枠内にいる限り、個人的にどんな人であっても、これダメなんです。ダメ。だから、もうあの党は、本当に一刻も早く消えてもらわなければいけないと。で、具体的にですね、今日もちょっと限られた、そこら辺で、1時間ぐらいありましたので、またちょっと話がちょっと横行ったりするんですが、もう30分ということになりますとですね、皆さんが一番お知りになりたい、解散の時期、そして、どういうなるか、そしてさらにその次、我々はどうすべきかというね、こういう、三段重ねの幕の内みたいな話にこれから持っていくんですが、まず解散の時期ですが、これはですね、どんなに長くても任期満了が来年、もう8月ですから、その間にあるんですね。で、結論から言いますとね、来年は絶対選挙ありません。なぜならば、来年の、8ヶ月間ぐらいの間に、もう参議院選挙間違いなく、これはスケジュール選挙だからあるんですよ。それから公明党が国政選挙以上に力を入れている、東京都議会議員選挙というのも、これもスケジュール選挙であるんですね。で、それに独立した形で、衆議院の選挙などということをやることはもう実質不可能です。で、そう言うとですね、衆参ダブル選挙はあるんじゃないですかということを言う人がいるけど、これはとんでもない衆参ダブル選挙ということ自体がね、もう参議院無用論を助長するとんでもない議論なんですが、それ以上に、民主党にとっては致命的に不利なんですよ。衆参ダブル選挙というのは、あれ、自民党の政権だから、得なんであってですね。民主党のように支持基盤が弱いところで衆参ダブル選挙をやったら、もうダブルプレイでお打物です、一遍に。で、民主党の集票マシンである日教組とか自治労というのは、必ず参議院の時は、全国区に候補を持ってるんですね。で、そちらを当選させることに全力を、やりますから、例えば、衆参ダブルになればですね、ここの日教組とか自治労とか、あるいは、鉄道関係のいろんなあれなんかは、自分たちの、これは自分たちの仲間であり、そしてその、当落は、例えば参議院比例でも、この宇都宮から何票出たなんてことがわかりますから、それに全力投球をする。だからその山岡だとか、ああいうのはどうしたって次になっちゃうんですね。で、地方議員の数も自民党に比べれば圧倒的に少ない。だから住み分けができないと。ようないろんなことでね、ダブル選挙はこれできません。で、民主党のどっちみち今回で終わりというふうに覚悟を決めてる連中は、もうてめえのことしか考えてませんから、民主党がどうなろうが、1ヶ月でも多く月給をもらいたいというやからは、それは本音はもう任期満了ですよ。だとすれば来年、8月ぐらいまでは一応給料もらえますから。しかし、民主党の中でもね、負けっぷりということを考えている人間がいるんですね。ひょっとしたら、もう80人ぐらい議席が減っても、ひょっとしたら政権にしがみつけるかもしれない。あるいは、次のことを考えた場合、負けっぷりを良くするためには何としても、いずれにしても民主党数が減ることだけは間違いないんで、せめてものタイミングというのを見計らってる動きがあるんですね。ですから、任期満了まで行ってしまったら、前回の麻生政権と、同じで、もう打つ手がなくなります。で、か
彼らが今考えているのはいつかと。で、今年の年頭からですね、サブ6、9と言われて、3月、6月、9月が大体解散の時期と言われてたんですね。でも3月はもう終わってしまいました。で、今言われてるのは、6月か9月です。で、9月というのは、もう自民も民主も代表選があるんですね。で、9月節というのはね、どういうことかというと、野田をで、まあ、消費税がどうなるかとか、小沢さんが無罪になるかどうかとか、いろんな不確定要素はあるんですが、野田で引っ張れるだけ引っ張って、で、野田の首を切っちゃって、で、まあ、前原か枝野か何かわかりませんが、そいつに切り替える。そうすると、これ必ずご祝儀相場ってのがありましてね、支持率が上向くんですよ。その上向いたところで、一か八か勝負をすると。で、民主党というのは自民党のことはよく研究してますから、麻生内閣がね、まさにこの自民党の断末、民主党の断末までちょっと似てるのは、麻生政権の時が発足した時に、我々は解散をすべきだということを言ってたんですね。で、もう、バクトとして優秀な小泉進一郎さん、この人は本当ギャンブラーですから、この人も、絶対やれと言ってたんですよ。ところが、麻生さんという人は、妙に自信があって、もっと麻生政権が続いてれば、もっと支持率が上がる。そこでやろうと思った。で、実際、麻生内閣ってね、いいことかなりやってんですよ。ところが、漢字が読めなかったとかね、帝国ホテルのバーに夜な夜な行ったとか、どうでもいいことで、マスコミが寄ってたかって足を引っ張って、政権発足直後が一番支持率が高くて、あとはどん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 行って、まあ、実質任期満了に近いところまで追い込まれたんですね。で、それを民主党は見てますから、その麻生さんの失敗を繰り返さないためにも9月で、誰かシャッポを変えて、そして一か八かで解散をすると。で、この場合は、まあこの場合でも多分政権は維持できないと思いますが、私はこの可能性が一番あると思います。で、もう一つは、まあこの消費税がもうどうなるか、もうごちゃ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 になって、もう、野田がのたれ死に寸前で、破れかぶれで解散をする。ただこの場合は、民主党の中で野田で解散をされたらとんでもないことになるんで、ごちゃごちゃごちゃとなると。いうことでね、この間私の番組ゲストに、宇田川さんという政治ジャーナリストが来たときに、もう出たのがまさにこれなんですね。で、6月あたりですと、かっての羽田孜政権が、やったような感じ。で、ちなみにその羽田孜さんの息子さんは、民主党の参議院の国対委員長ですけど、なんか親父のようなことになりそうだとか口走ってるようですが、まあ、6月くらいにもし解散が打とうとすればそう。ですから民主党の立場で見れば、やっぱり9月ぐらいにシャッポを変えて、そして、まあ、国民をもう一回ですね、騙したところで、やるだろうという可能性が、まあ、一番強いというふうに見てます。で、その財前、前提にいろいろありまして、小沢氏が無罪になるかや、どうかということ、これはね、本当に認めたくないですが、無罪になる可能性の方が強いです。で、というのは私も弁護士なんかにいろいろ聞きましたけど、専門家はみんなそう言ってんですよ。ただ、検察審査会がね、一度ならずああいうふうに突き返していったものを、今、オウム後継を結構狙っている裁判長が、無罪と言い切れるかどうかという、全然別のファクターで言うと、ちょっと、無罪になるとは言いにくいんですが、純法律的に言うと無罪の方が、多いようなというのが専門家の見方なんですよ。ただこれはこういう場では言えますけど、一応放送の方ではね、なかなかそこまで踏み込んだことは言えませんが、まあしかしこれ無罪になろうが有罪になろうがですね、無罪になってくれれば民主党をかき回す要因になるし、有罪になってくれれば民主党をほらざまあみろということになるし、まあどっちにしてもね、まあ我々にとってはこれは有罪になろうが無罪になろうが、ともかく民主党はぶったたかなくちゃいけないということです。で、このままでいけばおそらくですね、もう議席の予測も出ておりまして、100から、この間の週刊文春は140ぐらい、ということだと思います。で、民主党の場合はね、自民党と違って、先ほど来言ってます、組合というのがついて、